ちょっと変わったタイトルだったと思うんです。ブルシット券売機ですね。というものが何かというのは、まあそこから話が入っていただいていると思うんですけども、は、ちょっと僕の、情報ってどう出すといいんだろうねってことを今一度考えてみようってことが根源にあると思っていて、とても面白いなと思って、それでですね、今日、すごい、いい機会だなと思って私も学びたいと思っていました。はい。テクノロ今日ジー、はこの後これちょっとレガシーテクノロジーってね、かつてのもう消えかかっているテクノロジーの話っていうのもちょっと今日のテーマだと思うんですが、IT に移行し、まあこのボタンが並んでいる姿って非常にね、iPhone、スマホ上のアイコンと似ているものでもあるんですが、何が同じで何が違うのかみたいなところになっていくと思うんですが、まあ、そんなね、難しい話ではなく、立ち食いそば屋の券売機が非常にまず難しいっていうところを、ちょっと振り返っていきたいんですが、これは僕のペンの、担当編集者がどっかから撮ってきた、券売機の写真なので、僕自身がこれ立ち向かったものとは違うんですが、まあ、この今皆さんに見ていただいている券売機のボタン。これがね、立ち食いそば屋の券売機問題のいろんな問題を本当に煮詰めたような写真。まずまあ、商品が多すぎて欲しいものが見つからないだけではなくて、まあ僕の場合これね、ちょっとペンオンラインの原稿を皆さん、ブルシット券売機、ペンオンライン、早水とかで調べると出てくるので、ちょっとは、読んでいただきたいんですが、まあどんなことを書いているかっていうと、自分が、まあ、列、まあ年内ちょっと昼時だと並んでたりするところで、さあ何か食べようか。かき揚げそばが好きなんで、かき揚げそばを探そうと思ったらちょっと見つからないぞっていうようなシチュエーション、思い浮かべてください。その最低限の券売機の世界のおそらくリテラシーみたいなもの、これ取材したわけではないんですが、まあこういうものだろうっていうふうに、理解した話をまずしたいと思います。まずボタンがいっぱい配置されていますが、人が最初に目を留める場所、これは例えばスマホであろうが、とか例えばテキストなんか文字をね、本を開いて、本は縦書きだからな、雑誌も右開きだからな、ちょっと例外あるんですけど、まあ、キーボード、手元の例えばパソコンのキーボードなんか見てみても、左上に1がある。そこからまあ、ずっと並んでたりとか、人はいくつもボタンがあるときは左上を最初に見る。これは、おそらくアラブ圏とかだとちょっと違ってくるんですが、まあ基本的には英語圏、日本語圏では左上が一番基本だと思います。そして、まあ、ちょっと戻りますが、この、いろいろボタンがある中で、大小のボタンの違いがあります。これで、まあ、押しの度合い、例えば、今これが売りですよみたいなものの、まあ、大小をつけることができますよね。これもまあ、券売機のルールの2番目。で、3番目、これは、まあ、同じような場所にあってくれるといいな、みたいな。これ、まあ、作る側も見る側、買う側も、まあ、ざっくりと認識しているルールなのかなと思います。そして、ボタンが一個一個ね、ミクロな話をしてきましたが、券売機全体っていうのも、これが券売機であり、券売機ですよとか、券売機の中でもこれはお蕎麦屋さんですよみたいなものを分からせる。そういう、まあ、ミクロ、マクロありますよねっていう、これリテラシーというよりも、うん、なんかみんなが券売機なんかお互いの了承のもとで、契約までいかないけど、売買するときに理解していることとして最低限抑えておきましょうと。で、改めて券売機を見て、一番左上を見ると、かきとろ丼セット。盛りかけそばうどん選べます。まあこれだけで情報が結構多いんですけど、まず全体の左上が、この全体の中の基本配置だとするとですね、これで正しいんだろうかって疑問をまず持つと思うんですよ。で、もちろん一つだけ情報で判断しちゃいけません。基本理解の1ページ目に、まあ、英語の英会話の中学校1年生の教科書に This is a pen を並べるみたいな感じで、これだけで混乱がなくなるんじゃないかっていう気がします。で、その後にどんなものが並ぼうが、まあ、これは、お店の売りたいものであり、新メニューであり、ちょっと、えーなんていうのかな、順列として後からおにぎりとか稲荷のセットが出てくるっていう方が非常に自然な気がします。このブルシットって言葉ね、ちょっと説明必要だったんですけど、ブルシットジョブっていうことを書いたですね、本がですね、これ、一昨年かなちょっとベストセラーになって、まあ、仕事、これ仕事論の話なんですけど、まあ、
職域の中で非常に無駄が多い、日本だけではなくね、生産性が低いものみたいなことを、ブルシットジョブっていう言い方、これちょっと、どのくらい流行ってるのかわかんないんですけど、日本でもベストセラーになった本なので、ある程度あるのかなと思って、で、インターフェース、券売機みたいなものにも、まあ、なんか日常の中でイライラとか、なんか、すぐに食べたいもの見つからないみたいな、感情のことをちょっとブルシットとここでは呼んでいます。まあ、いろんな理由でブルシット券売機が生まれてきて、まあ、これも本当にバッと理由を書いていくと、まあ、たくさん出てくるんですけど、この中から今日は、一つ二つ、ちょっと注目すべきポイントに絞ってお話をしようかなと思うんですが、こちら、ローカルルールの混入という項目を1個用意してみました。これがちょっと何かっていうのを説明していきたいと思います。ローカルルール、いわゆる店側が、まあ自分たちの都合を券売機に、まあお客さん券売機を通してお客さんに押し付けているんじゃないかと。つまり、お店の側としては、まず相手が、そのお客さんが券売機を見て何を理解するかじゃなくて、一番見やすいところにあるものを利益率が高いとか、新商品であるとか、今キャンペーン中であるとか、理由でおそらく、売りたいものってあると思うんですよ。で、その売りたいものを前面に押し出しすぎると、インターフェースとして、まあ、情報として見る側は非常に混乱をきたしてしまう。いや、自分が買いたいものは別にあるんだよ。その二つの、齟齬が生まれることで券売機のブルシット感が生まれている。そして、まあ、実はね、券売機、これちょっと統計取ったわけではないんですが、いつも行くときに行く券売機だったら実は問題ないんですよ。2度目、3度目使っている券売機。つまり、リピーターさん、常連客であれば、そこの券売機のインターフェースが悪かろうが、自分が食べたいもの、いつも食べているものの場所を把握していれば問題がない。つまり、これ一元さんは戸惑うけれども、多くの人たちは券売機を日常利用しているので、さほど問題がない。これは多分いろんな、例えば今僕が使っている、サファリでネット見てますとか、iPhone を使ってますとかだと、多少複雑な使い方をしていても、いつも使っているから慣れている。そういう問題なんですよね。券売機に慣れている人たちが主な顧客であれば、それは特に問題がない。なので、まあ、いろんな、さっきブルシット券売機の問題機のルールを挙げましたけど、ローカルルールの混入っていうのは、一元さんにとっては分かりづらいこと、ただ、慣れている人にとっては当たり前のこと、その辺にちょっとね、問題の根深さ、はらんでいるのかなというふうな気がしました。なので、これね、ローカルルールって、必ずしも、今言ったような、なぜブルシット券売機が生まれるのかの、ダメな理由だけではなくて、そしてローカルルール、もう一個の問題ってさっきね、慣れてる人だったら問題ないよっていう人なんですけど、そこがはらむ問題っていうのも、そういう常連にとって、まあ、出来のいいお店って非常にお店にとっても重要なことだし、そういうふうに作っていくこと。これは、アプリであろうが、ウェブサイトであろうが、おそらく共通することだと思うんですよ、お店。そしてちょっと、ここで別の話をしたいと思うんですが、理由の、これブルシット券売機が生まれる理由の一覧の中で、フィードバックの問題。これはもうちょっと、券売機そのものというよりも、機械と人間の関係、間に入るものが券売機なんですよ。ちょっと立ち返った話なんですが、フィードバックって何かっていうと、機械を、まあ、操作する。で、その時に機械の側から反応が返ってきます。機械と人、機械の言うことと人が言うことって機械は理解しないので、その間に、これスイッチであるとか、券売機であればボタンであるとか、入力のためのインターフェースがありますよね。で、インターフェースってまさに人と機械の間に入るもの。で、それは入力操作なんですが、ボタンを押すことは入力。で、そのボタンが跳ね返って戻ってきます。券売機だと、まあ、バネ式になっているというか、ガチャンっていう音がして戻ってくる。そして、まあ、物理的な反応があって、お金を入れたら、
ガッチャンコって、まあ中にね、音がします。これ全部、機械を入力をした時の機械の側の反応、これをフィードバックっていうんですよね。券売機の場合は、お金を入れたら、500円入れたら400円台の、商品はランプがついたりする。あれはものすごくよくできたフィードバックだと思います。で、510円のものを買うんだったら、まだ足りてないからこれ10円入れなきゃいけないっていうふうに、電子的なフィードバック、いわゆる物理的なフィードバックっていう、さっき言ったガッチャンと落ちる音だとか、そういうものと電子的に、電気が通ることで反応するような機械なので、フィードバックには大きく二つがあると思います。そしてボタンを押すこと自体も入力であり、戻るのがフィードバックだし、チケットがそもそも、券売機の下から出てくる。これもフィードバック。で、これ割と重力にね、僕ら支えられているので、お金を入れてる場所が、券売機の場所よりも上であって、一番チケットが出てくるのが下であるって結構重要なフィードバックの、要素なんですよ。インターフェースの設計の問題ですけど。だって重力上から下っていうのがなんか日常的に慣れているので、あれ上から出てくると結構びっくりしちゃうんですよ。ただ機械的にはどっちが上かっていうのはそんなに作るときに重要ではないので、あれは実は人が設計して作っている。これ、スリーマイル島の原発事故、1979年の事故っていうのが、機械と、人間の間にある、いわゆるパネル、コンソールみたいなものの複雑すぎて、失敗した最大の事例として知られているという話をちょっとしたいと思うんですが、これ、モニターと警報ランプとさっきのジェームス・ボンドの車についてたスイッチ類みたいなものとボタンとかが、それぞれ数百個ずつついてるんですよね。で、それぞれ何の機能か、全部に説明書はあるし、作ってるエンジニアたちは理解しているんですが、これをコンソールを操作するエンジニアっていうのは、一個一個の関連とかはもちろん全部把握できていません。いや、これが同時に、熱膨張なのかなこの事故自体は。で、何かしら機械にエラーが起こった時に、同時に警報が鳴って、一個一個対応して、これ何が起こってるのかっていうのを把握できないまま、混乱を催して事故になってしまった。で、これがまさに、フィードバックです。基本的に僕の、今日の発表の中身っていうのは、券売機の話から、ちょっと、テーマ的にね、ウェブサイトを作っている人の、が多いセミナーということなので、そこの接続点みたいなところ一足飛びではありますが、フィードバック、そしてローカルルールという二つの、ポイントをつけてちょっと喋ってみました。先ほどのスリーマイル島の、あまりにもスイッチ、警報器類の類が多すぎた事故みたいな話の、実は、事故調査委員として関わったデザイナーがいます。プロダクトデザイナーっていうのかな。ドナルド・ノーマンっていう方なんですけど、その人がですね、後に、アップルストアの設計に関わったり、アップルの機械に関わったりするようなところで仕事をし、彼の弟子みたいな人たちがどんどん育っていった。で、これね、ユーザーフレンドリー大全という本が、非常にそこの経緯について書かれた本なんですが、スティーブ・ジョブズも、この今言ったノーマンという人が書いた本を読んでいたそうです。そして、Google を作ったセルゲイ・ブリンとラリー・ペイジの二人が Google を作るときに一番参考にした本っていうのがこのノーマンっていう人の誰のためのデザインっていう、これね、多分ここの10年以内ぐらいにちょっと、再発刊されてるんですけど、文庫化されればいいのにと思うんですが、されていないので、ちょっと本屋さんで簡単に手に入らない状況になってるかもしれないんですが、おそらくネットでは、Amazon とか、古本屋の日本の古書店とかでは買えると思うんですが、これが物を作る人、プロダクトデザイン及びアプリやウェブサイトを作る人に共通して、インターフェースを学ぶ最適な本になっていると思います。ユーザビリティって言葉ね、いかに使い勝手を使う側の視点で立って設計できるかみたいな思想っていうのを、実はこのドナルド・ノーマンという人が、考えた言葉
お金を入れてランプがつくみたいなものってものすごくいいインターフェースだし、何よりもその場に立って、これが券売機であるって理解する。個々のボタンが発している情報ではなくて、全体が発している情報が、これは券売機なんだよっていう、僕がお金を入れてる時点で、実はそばの券売機は成功しているんですよっていう、それってすごい重要な話で、現代の機械が複雑して機能が増えてる中で、ローカルルールが増えてるって話ではあるんですよ。で、それがユーザーと、どこまでね、なんていうのかな、この言葉で言うと、魔法の力って言い方をしてますけど、デザインでそれを解決されるか。僕はローカルルールはない方がいいと思うんですけど、ローカルルールが徹底した車っていうのは実はすごい、1回、1年2年使ってるユーザーにとってはものすごく使い勝手のいい車だったりする。そのバランスみたいなところまで含めてデザインの魔法、という言葉を使っているのかなというふうに思います。それは本当にソフトウェアだろうが、ウェブサービスであろうが、券売機であろうが、車であろうが、あらゆるものにインターフェースがついていて、そこについての統一ルールみたいなこと、それがちょっとね、今日考えられればなという、内容のお話でした。